はい、ジジバカです。ユーラーの焚き火台を買いましたので、試しにお湯を沸かしてみました。不動370号で、押尾民宿を通り過ぎて、行けるところまで走ってみようと思います。前回来た時は MT-09 でしたので、途中で諦めてしまいましたけど、カブなら大丈夫そうですね。綺麗な滝でしたけど、止まり損ねてしまいました。また帰りに見てみましょう。ますます厳しくなってきましたね。バッグを見るとわかると思うんですけど、こんなに揺れてるんですよ。カメラの手ブレ補正ってすごい性能ですね。いて、ヘルメットぶつけた。この辺が限界か。これはさすがにこれ以上はちょっと厳しい。戻りつつ降りられそうな場所を探しています。ここ行けそうな感じですね。ああ、オフ車が降りた跡があるね。
焚き火台として使ってみて、お湯を沸かしてみましょう。ソロで使うにはコンパクトでいいサイズですね。ここもめっちゃ綺麗な川の水です。とりあえずこの川の音で癒されてください。湿気出た木だったけど、なんとか火がつきました。まあ、お湯を沸かしたり、簡単な調理なら使えそうです。これ、夜ならぼーっと火を眺めてるだけでいいのかもしれませんね。ただ木を焼くとすすで鍋が真っ黒になるんだよな。湯を沸かすだけならやっぱりアルコールストーブが汚れなくて便利だね。今回はこの辺で。じゃあまたね。バイバーイ。コメント記入とお気に入り登録もよろしくお願いします。